だな。はい。ユキです。ザリガニ、何ザリガニ？ミステリーザリガニのですね、容器にこちら。なんと、国産生きしじみを買ってきました。150円。これ生きてんだよな。生きしじみってことは生きてんだよね。島根県産。これをですね、このしじみちゃんを入れるとなんか、水がきれいになるらしいんですよ。ね、近くのね、スーパーでね、150円で買ってきました。ので、こいつ生きてんの？ちょっと生きてんのかどうかわかんないんだけど、やっぱ生きしじみってことは生きてんだよな。多分な。おい、生きてんのかよ。まあいいや。5匹ぐらい入れる？ 10匹ぐらい入れてみようか。5、6、7、さすがに入れすぎると、8、9、10匹入れますか。10匹ね。10匹を投入してみたいと思います。ぽい。しじみだよね。アサリじゃないよね。あれってね、海水のやつってアサリだっけ？海水がアサリなんだっけな。まあ、水をきれいにしてくれるらしいので、ちょっとこれも経過を見ましょう。うん。で、現在、ミステリーザリガニの方は、3匹普通に生存はしてますね。うん。昨日水替えしたんですけど、点滴法で水替えしたんで、多分大丈夫だと思います。うん、で、残ったやつはこれ、俺が食べます。なんか、砂利っていうか、水洗いして軽く砂抜きしてお召し上がりくださいって書いてあるんで、まあ、適当に砂抜きしますか。砂抜きして食べましょう。シジミってマジであれだよね、海水のやつじゃないよね。海水のやつがあれか、アサリだよね。俺間違ってないよな。俺シジミとアサリの区別つかねえからな。多分ちっちゃいからこれ淡水のやつだと思うんだけどね。アサリが海水のやつだと思うんだよ。うん、まあもしかしたらこのシジミくんをザリガニが食べちゃうかもしれないですけど、まあメインはザリガニですから、別に食ってくれた方がむしろね、ザリガニの栄養になるんでいいと思います。ということで、まあしじみ投入ということでね、まあこれも経過を見るということで、ご視聴ありがとうございました。